ます。震度5強を北海道の浦幌町で観測しています。先ほどの揺れで慌てたという方もいらっしゃると思います。まずは落ち着いてください。そして改めて火の元の確認を観測する強い地震がありました。震源地は北海道十勝地方南部、震源の深さは80キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 6.1 と推定されています。この地震による津波の心配はありませんが、震度5強を北海道の浦幌町で観測し、中心に最大震度5強の地震が発生しました。発生時、私は NHK 札幌放送局札幌市中央区にありますこの建物の4階におりました。居室におりました。
す。